はい、皆さんこんにちは、みやこです。今日はバルクアップについてお話ししていきたいと思います。というのも、バルクアップ、まあ筋量を増やす、どうやったら筋肉を多くできるんですかっていう質問がものすごく多くてですね、これはね、意外に女性からすごく多い質問だったんですね。なので今日、それについてお答えしていくんですが、まあ私も実際やったことあります。で、体重今よりね10キロ以上増やしたことがあって、その過去についてもちょっとお話ししていくので、もしねこの動画が役に立ったら、LIKE ボタン、チャンネル登録の方ぜひよろしくお願いします。というのも、早速私のバルクアップしていた時代の写真をお見せしたいと思います。こちら、ででん。私結構背が高いので、これ12キロぐらい多分今より増えてるんですけど、増えててもあんまりなんかデブっぽく見えないんですけど、でも結構お肉乗ってます。なんかでかい感じかな、どっちかっていうと。で、この時は、バルクアップ、まあ無知なバルクアップしてたので、がむしゃらに体重を増やそうと思ってめちゃくちゃ食べてた時期です。で、今日は女性に、まあ対して主にお話ししていくのですが、っていうのもね、私がした経験っていうのをね、実際話していければいいなと思ってて、まあ男性にも参考にしていただけると思うのですが、結論から言うと、女性はバルクアップは必要ないです。っていう、その内容っていうのが、やっぱね、私ね、この体重10キロ以上増やした後にコンテストに、まあ出るために筋量を増やしたくてバルクアップをして、で、その後にコンテストに出たんですが、まあ思いっきり絞るわけなので、そのつけた体重10キロ、まあ、脂肪をこう削ぎ落として、最終的にはコンテスト出た時は体脂肪率 15% を切ってたぐらい、14とかだったんですけど、結果として筋肉がものすごく、じゃあバルクアップして残ったかっていうと、そうではありませんでした。で、それは私のやり方が正しくなかったのかもしれないし、まあその時今より知識も少ないので、ちょっと、まあいろいろもっとやり方あったなーっていうふうに思うんですけど、結果として、あ、思ったよりも全然筋肉増えてないじゃんっていうところが率直な、感想でした。でね、バルクアップっていう言い方をすると、どうしても体重を増やすことっていうことに重きを置いてしまって、本来バルクアップは、まあ、筋肉を増やすため、に必要な、まあ、結果として栄養をとって体重が増えてしまったっていうことならいいと思うんですけど、体重を増やすことがこの一番大事なことっていう風になってしまうと、必要のない時にもすごく食べてしまって、無駄な脂肪をものすごくつけてしまったりとか、女性は特にホルモンの関係で、体重をすごく増やすと減量するのめちゃくちゃ大変です。男性でよくバルクアップして10キロ増やしましたとかって聞いたりすると思うんですけど、男性の10キロ増やすと女性の10キロ増やすは、意味が全然違います。だから、女性はね、男性よりもダイエットするの倍ぐらい時間かかると思った方がいいので、もし10キロ増やしちゃったら、もう20キロ増やしたぐらい、女性で言うと。男性の10キロが女性の20キロぐらいの、大変さっていう風に思ってもらって、だから女性はなるべく脂肪をつけない方がいいです。これは私の経験上もそう思います。で、今ね、バルクアップっていうか、今私はそのオフシーズンで、減量とかもしてないですし、筋肉をしっかりこの増やしていく時期なんですけど、今っていうのが正直脂肪あんまり乗ってないと思います。お腹も腹筋見えてるし、だけど筋肉、筋量、あと扱える重量っていうのはどんどん増えてます。で、今ね、どういうやり方で、バルクアップ、だから筋肉を増やしているかっていうのね、この後お話ししていきたいと思います。今やってるバルクアップ、まあ、筋量を増やすやり方っていうのが、ざっくり言うと、私そのバルクアップしてた時代っていうのが、毎日、むやみにめちゃくちゃ食べてたので、3000キロカロリーぐらいの食事を毎日してました。で、これはもうお腹が空いてなくても、もう無理やり食べるみたいな感じで、普通にジャンクなものもたまに食べてましたし、だけどメインはお米とお肉をしっかり食べて、だから結構大変でしたよ。ジャンクなものを食べすぎずに、お米とお肉だけで3000キロカロリー毎日取るってすっ
ごい量食べないといけないのでめちゃくちゃきつくって、だけど筋肉を大きくしたい一心で食事しっかり食べたんですけど、あのね、結果として今思うのは必要なタイミングで栄養をしっかり入れることで、不要なタイミングでは栄養入れなくても筋肉が大きくなるっていうことを自分の中で今実感してます。で、今の食事っていうのが、大体すごくちゃんと測ってるわけじゃないんですけど、毎日自分が消費するだけのカロリーをしっかり摂るように意識してます。なので、その日の運動量によって結構異なるような感じですね。例えば私はトレーナーで結構立ちっぱなしでこの重りをこう付け替えたりとか、お客様とお話ししたりとか、結構運動量が高い仕事なので、プラストレーニングもほとんど、まあ、週5回ぐらいするので、そうすると日々消費するカロリーってまあ2000から2500キロカロリーぐらいだと思うんですけど、それぐらい自分が消費する日々のカロリーはしっかり摂るっていうイメージで今食事をしています。なのであんまり動いてない時は食事量落とすし、逆にたくさん動いた時は多め食べるような感じなので、そこまですごく食事がきついってことはないです。なんか本当に自然に任せて、その動いてる時は食べる、動いてない時はお腹空かないしそんなに食べないみたいな感じで、自分のなんだろう、気持ち、体にすごく自然に今食事をしているような感じなので、その3000キロ時代に比べてストレスは本当に少ないです。全然ない。で、やっぱり筋肉もまあ多いですし、すごいあのトレーニングもするので、量は結構やっぱり以前に比べて自然に食べれるようにはなってきました。やっぱりそのバルクアップ自体は今より筋量も少ないので、その食べれる量がそもそも少ない。だからみんな結構筋肉つける前って、私もすごく細かった時って食事全然食べれなかったんですけど、筋肉がつくにつれて消費カロリーも多くなりますし、あの運動量も高くなってくるので食べれる量は自然と増えてきます。なのでそこは焦らずに自分の体にこう従ってお腹が空いてたらしっかり食べるみたいな感じでイメージでいいと思います。でですね、まあ、カロリーは自分の日々消費できるカロリーをしっかりとる。これは皆さんも、意識してもらうといいかなと思います。まあ、あの、バルクアップの定義っていうか、あの、どうやったら筋肉大きくなるかっていうのをざっと説明すると、あの、まあ、筋肉って筋トレして壊されて、そこに食事、栄養が入って、少し大きくなって帰ってくるっていう、これを繰り返して筋肉をこう大きくしていくんですけど、あの、しっかり栄養を入れといてあげると、この補修するスピードが速くなったりとか、で、しっかりこの減量中とかってあんまり筋肉痛引かなかったり、筋肉のこの補修が間に合わなかったりするんですけど、それって、あの、栄養が足りてないからで、それの逆をしてあげるって意味で、栄養をいつも満たしてあげることで、筋肉がすぐ補修して、この帰ってこれるようにしてあげるって環境を作ってあげるのが、まあ、バルクアップ。で、あともう一個は、まあ、単純に体重を増やすことで、扱える重量っていうのが大体比例して少しずつ増えていくので、そういう意味で、あの、筋量、まあ、体重を増やして扱える重量を増やしていくっていう意味合いもあったりします。で、そのカロリーはそういう風に決めていってるんですけど、あと私前と明らかに違うのは、いらないタイミングでご飯をめちゃくちゃ食べてないっていうのが、前は朝、昼、夜、あと間食全部含めて全部同じだけの量の食事をとってました。だから寝る前とかでも全然ご飯とお肉と、あの、もう寝るだけで何もカロリー消費しないのにめちゃくちゃご飯食べて寝たりしてました。で、やっぱりそういうことしてると必要じゃないところにめちゃくちゃ栄養入ってくるので脂肪になりやすいなっていうのは、その経験を持ってあの実感しました。で、今はその夜ももちろん食べますけど、むやみにものすごいお腹空いてないのに食べたりとかはしてなくって、一番大事なのはトレーニング前中後の栄養をしっかりそこで取るっていうのが、前と今と違う、明らかに違うところかなと思います。前は正直トレーニング中とかってしっかり栄養を取ってなかったです。トレーニング前も食事してましたけど、まあトレーニング前ぐらいかな、前と、まあ、あと少し取ってるぐらいで、今は逆にトレーニング前中後にめちゃくちゃ栄養を凝縮させてます。というのもトレーニング前っていうのが必ずね、体を動かすためにエネルギー必要なので栄養を取る、これは皆さん多分知ってると思うんですけど、トレーニング前1時間から2時間ぐらい前に炭水化物とタンパク質をしっかり取ってあげて、で、結構ここ省いちゃってる方多いんですけど、トレーニング中の炭水化物、
これも超超超超大事で、私これ最近本当にしっかり入れ出してから、トレーニング中のまず集中力の持ちが違うのと、扱える重量もしっかり炭水化物入れてる時と入れてない時じゃ結構変わります。で、ボリュームも炭水化物入れてる分しっかりトレーニング強度が増やせる。そういう意味でトレーニング中の炭水化物入れ出してからものすごくトレーニングの質が上がりました。ここでしっかりトレーニング強度をつけて、この後にも栄養を取るわけなんですけど、そこでやっと一セットというか、今までなんかしっかりそこまで考えてその組み立ててやってなかったなっていうので、今その炭水化物を入れるようになってかなり調子がいいです。で、この炭水化物っていうのは具体的に何を入れてるかっていうと、よくそのトレーニング中のそのカーボパウダー、まあ簡単に言うと炭水化物の粉なんですけど、マルトデキストリンっていうのを私は取っていて、例えばドリンク BCA とか EAA の中に、その私は体重かける 1g ぐらいの炭水化物を取ってるんですが、そのマルトデキストリンっていうのは、まあ、簡単に言うと甘さがない炭水化物のパウダーなので、こう入れてもすごく甘くなることがなく、炭水化物の栄養だけが取れるものになってます。なので味を害さないし、この飲み物になってるので体に速やかにこの栄養として吸収できるので、これはね必ず取った方がいい。で、これね私ダイエット中でも取ってます。で、量を半分にして、今体重かける 1g の量を半分にしてダイエット中は取ってます。それぐらい炭水化物は運動する時の味方なので必ず取ってください。で、ここね結構バルクアップ中でもね省いちゃってる女性多いので、ここ取るだけでも結構変わってきます。汗めちゃくちゃかきやすくなるし、代謝すごい上がる感じあると思うので、ぜひやってみてください。で、あとはこのトレーニング後の炭水化物も私はしっかり取るようにしてて、こちらも体重かける 1g、 トレーニング後にすぐ取るようにしてます。なので前中後の炭水化物合わせたら大体 150g とか、それぐらいはここの時間のこの前後でバッて取るような感じにしてますね。炭水化物量で 150g なので結構多い量だと思います。で、トレーニング後もなるべく私はおにぎり、まあ固形物、まあバナナとか、食欲ない時はバナナとか取ったりしますけど、食事でなるべく炭水化物は取るようにして。で、トレーニング後もプロテインだけっていう方もとても多いと思うんですけど、炭水化物合わせて取ってあげることで、筋肉の合成がより高まるので、より筋肉を作る方にタンパク質も回るし、その枯渇してる、この今グリコーゲンに、速やかに栄養を入れられるので、とても炭水化物セットで入れてあげることは大事なことです。なのでここをまず、今まで栄養をしっかり入れられてなかった方がここを入れるだけでも結構変わってきます。なのでバルクアップっていう風なイメージっていうよりも、必要なタイミング、必要な時に必要な量の栄養をしっかり入れるっていうところから、まず基本中の基本のところが始めてみること。で、そこだけでも結構実感あると思います。1、2ヶ月やってもらったら、なんか筋肉の感じ違う、ちょっとなんか張りが出てきたとか、炭水化物をしっかり取ってあげることで、まず筋肉の張りが良くなってくるので、そこで実感できると思うし、むやみに体重を増やすじゃなくて、そっちのね、栄養をしっかり取るっていう風にフォーカスしてあげるといいかなと思います。はい、そして、まあ今日カロリーとかお話ししてたんですが、じゃあどれぐらい具体的に PFC バランス、タンパク質、脂質、炭水化物のバランスはどういう風に食べていったらいいのっていうね、多分ご質問あると思うんですけど、過去にね、PFC バランスの計算法っていう動画出してるので、そちらぜひ参考にしてみてください。で、そちらは、主にバルクアップの計算では出してないんですけど、基本的にそれで私は炭水化物の量をあとは増やしてるような感じなので、ぜひねそちらの動画を見て参考にしてもらえればいいかなと思います。で、今日ね紹介したマルトデキストリンとか、まあ、EAA とかそういうサプリメントは私はハレオとバルクスポーツっていうメーカーさんで買ってるので、ぜひリンク貼っとくので見てみてください。はい、ではね、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。またわからないこと何かあればコメント欄にぜひよろしくお願いします。ではまた見てねー。